私が高校時代に本当に好きだった歌がありました。まさに東方神起のライジングサンでした。素敵なダンスと爽やかな歌唱力、パフォーマンスに、学校の通う中でこの歌を聴き続けた記憶があります。あら、同時に思っちゃいました。この曲、ほぼ20年前の歌なんだ。びっくりしました。もうそんなになったっけと思いながら、彼のデビュー20周年を記念して、作ったこのコンテンツ。本日の主人公は、飛ぶ鳥も落とす勢い人気を持っていた。アジアはもちろん、全世界の少女ファンの心をときめかせた。東方神起のメンバーであり、JYJ のメンバー。あまりにもハンサムな顔で、人がこんな顔を持っている人もいるんだと思えさせたこの人。ジェジュンのすごいところを3つ取り上げてみたいと思います。根強い大衆的人気と綺麗なルックス、歌手としての感覚ある声量まで、この全てを持っているのが、まさに本日の主人公、歌手ジェジュンです。実際、彼は家族を本当に愛する家庭的な息子でもあります。彼は華やかな家で一人暮らしをしながらも、寂しいと表現をしながら、家という温かさを懐かしむ家族を愛する、ある家庭の息子でした。実は、ジェジュンの見た目だけ見ると、貴公子、王子様のイメージを持っています。しかも、苦労したことがないようにも見えます。意外にも、彼は少し切ない家族史を持っています。ジェジュンは、一男八女の末っ子で、娘だけ8人で、息子はジェジュン1人でした。さらに驚くことは、彼が実の息子ではなく、養子の息子だったという事実です。驚きました。女兄弟が8人もいるのも驚くのに、しかも養子だったなんて。もちろん、養子に至るまで、貧しさによって養子縁組を決定するようになった。実の母の事情もありますが、あまりにもよく育ってくれたジェジュンが本当に褒められるべきところでした。それで彼は現在の両親にとってとても良い息子になりました。ジェジュンは自分を育ててくれた両親のために家のプレゼントをしたそうです。40年ほど子供たちのために苦労した両親のために家をプレゼントしたかったと理由を述べました。まあ、ジェジュンの財力を考えると家のプレゼントはそんなに難しくないかもしれないけど、まさにすごいのはこの家が普通ではないことでした。例えば、家の中にエレベーターが設置されていることです。これは、お年寄りになった両親の膝の健康を心配したジェジュンが、家の中にエレベーターを設置したことだと知られ、子供として親孝行でしょう。このように家族を思う心もハンサムなジェジュンです。ジェジュンと東方神起、そして JYJ を共にしたジュンスが、お金について話したことがありました。東方神起から脱退した後、彼は前の会社との葛藤で、放送活動が全くできなかったそうです。しかし、むしろお金はほぼ100倍稼いだと告白します。전혀못했죠돈은거의100배를벌었던것같아요。있을때보다정말100배？これはどういう意味でしょうか。事件は2009年最高の人気を博した東方神起のメンバー3人が、所属会社の SM エンターテインメントと不利な契約による損害賠償と契約無効訴訟を理由に所属芸能人と所属会社が法廷闘争まで進行することになった事件でした。当時最高の株価を上げていた東方神起という点で大きく注目された彼らの行動に多様な意見が聞こえてきました。恩知らずのまだ世間知らずの欲張りな幼いアイドルだという意見と SM の奴隷契約は間違っている。いつか水面上に上がらなければならなかったのに、勇気ある JYJ がそれを代わりにしてくれた。という意見が衝突しました。JYJ と SM エンタの法廷攻防は3年4ヶ月も続き、彼らが結んだ契約がどれほど不当で、アイドル業界のこうした契約が蔓延していることが、公開された重要な事件として記録されました。JYJ の勝利は会社と所属歌手の関係で、会社が常に勝つしかないという不分律を破った全知的な事件でした。結果的に JYJ が SM を離れることになり、今の若いアイドルたちは過去とは比べ良い条件の契約を結ぶことになり、アイドルが幼いという理由で会社に有利な契約が減るようになりました。10年が経った今、JYJ と SM エンタテインメントの争いは JYJ をこう評価します。間違ったことに対する問題意識を持ち、改善を求めた。そして勝利した。これが今のジェジュンへの大衆の評判です。ドラマ応答せよ1997を見ると、1世代アイドルの HOT が大好きな主人公の女の子が出てきます。
公園で応援するのはもちろん、メンバーのトニーの家の前で待ちながら、トニーに会うために昼夜を問わず待ちます。もともと韓国のアイドル文化における熱血ファンの存在は常に存在してきました。しかし、第2世代アイドルからこの熱血ファンの愛は旅を越して、ストーキングにまで発展するようになり、社会問題にまで呼ばれるようになりました。このような人たちを韓国社会では左遷と呼ぶようになりました。長い間、人気アイドルは、この左遷に苦しめられながら生きていかなければなりませんでした。ジェジュンはある放送で、お化けより怖いのが左遷だと告白します。私が韓国で左遷に一番いじめられた人だと言いながら、ある YouTube に出演したジェジュンは、사진이 온 거야, 문자로. 딱 봤는데, 지금 내 뒷모습인 거야. 지금 이 집안에 있다는 거잖아. 이거 너무 무섭다. 낙서된다. 근데 내가 발견했을 때 좀 늦었었어. 이미 전에 들어와서 여기저기 찍고 나가서 나한테 보냈던 거야. 내가 지금 소름은 돋지만 그런 것도 되게 그냥 아무것도 아니에요. それで彼の習慣はいつも周りを見回したり、何があるか探してみるというほど、日常生活ができないぐらい左遷に苦しんでいることを告白します。 늘 버릇이 혹시 뭐가 있나 계속 뭐 찾아보고 정말 죄수처럼 지냈는데 걔네들만 사라져도 그 행복을 느끼잖아. 이게 다 낫긴 하더라고. 本日ご紹介したこのアーティスト、ジェジュンはデビューしてから随分時間が経ったのに、また新しいファンができ、既存のファンから相変わらず愛されています。しかし、彼が魅力的な当然の理由があります。ジェジュンはハンサムな外見もありますが、いつも自分の歌の作詞、作曲に参加するという点。バラードや R&B、ロックなどどんなジャンルの音楽にもよく似合うボーカルだということ。そして何よりも舞台で没頭する姿が素敵です。そして自分のファンに愛が溢れて、たくさん疎通し、ファンが何が好きなのかよく知っている姿までも完璧でしょう。このような点がジェジュンはファンだけでなく、大衆も K-POP 文化で絶対忘れられない。そして定期的にまた探してみることになるアーティストだと思います。本日の動画が気に入りましたら、チャンネル登録といいね、アラーム設定までお願いします。次ももっといいコンテンツで戻ってきますので、期待してください。